なんだよこれ。こんな扉俺は知らないぞ。妄想宮への入り口よ。妄想宮入り口？映画の撮影でも始まるのか。さっきの彼、音田久義の心のバランスが崩れたの。だから妄想宮への入り口が現れたの。それだけの話よ。音田久義には昨日から目をつけていたっち。おい、何がどうなってんだよ。全く意味がわかんねえって。こうなったら仕方ないわ。みんなでこの妄想を壊しましょう。あ、妄想を壊すっていうか、みんなって何言ってるの。当たり前じゃない。朝日も当事者なのよ。オイラたちについてくるっち。おい、ちょ待てって。って扉に消えた。なんなんだよ、わけわかんねえよ。ああもう、水木ごめん、後で飯をおごるから。ここは空き場にこんな場所があったなんて。って感心している場合じゃないな。さっきはこの奥にいるのか。出たわね、妄想中。さっき頑張るっち。なんかヤバそうだけど、あいつら一体何と戦ってるんだ。やっぱり映画の撮影か。それとも俺はまだ夢の中にいるのか。なかなか手ごわいわね。私一人でなんとかできるかしら。私一人じゃやっぱり厳しいかもしれないわ。おい朝日、ぼさっとしてないで手伝えっち。いや、だからなんでだよ。ああ、やっぱり俺、面倒だから帰るわ。さっき、朝日が逃げそうっち。ちょっと朝日、早く来なさいよ。女の子一人、こんな場所に置いていくつもり。お前らが勝手に来たんだろうが。おい、大丈夫か。大丈夫じゃないっち。さっさと助けに来いっち。あーもう。おい、大丈夫か。さっき朝日が来たっち。作戦成功ね。なんか全然元気そうなんですけど。って、化け物も元気じゃん。朝日、来てくれてありがとう。それじゃあ早速、私たちに力を貸して。いや、力を貸すも何も、俺はただのニートだし、貸せる力はない。何を言ってるっち。その刀は何のためにあるっち。は？刀？その右手のだっち。って、なんだこれ。俺いつの間にこんなものを。さっきから握ってたわよ。なんだよこれ。だけど、ちょっと
かっこいいじゃん。うわっ、アサヒちゃんと前を見て。奴らが襲ってくるっち。よくわかんねえけど、とりあえずやるしかないのか。敵は2体っち、勝敗は決してるっち。楽に行こうって。ふっ、ラストパンやるだろ。刺激発注、やればできるっち。やったのか。ええ、これで全部ね。だけど、初めての戦いにしてはすごいじゃない。もしかして俺、すごいのか。まあそうだよな。実は俺、昔から戦い続けてるんだわ。ごめん、なかなか言うタイミングがなくてさ。そうなの。いつ？どこで？何と戦ってたのかしら。寝る前とか頭の中で襲いかかる不良たちを相手に。ってそうじゃなくて、今の化け物は何なんだよ。やっぱり俺さ、まだ寝てると思うんだ。なあ、そうだよな。ピン君、ほっぺたつねってあげて。了解っち。あ、やめろって。わかったよ、これは夢じゃなくて現実なんだろ。ええ、今起きたことは全部現実の出来事で、映画の撮影でもないわ。カメラはどこにもないっち。そもそも誰がニートを主演に選ぶっち。もしかして俺またバカにされてるって。だからそうじゃなくて、あの化け物たちは本当に本物なのか。あんな化け物が現実とか意味わかんないから、次は絶対に殺されるって。大丈夫、安心して。朝日の力があれば次もきっと勝てるわ。そんな漫画じゃあるまいし。それにほら、俺ニートだから筋力ないし。ってことで俺は帰る。将来に希望はないけど、さすがにまだ死にたくない。もしかして朝日は私たちを置き去りにするの？こんな危険な場所なのに、あんな危険な化け物がいるのに。白状な男っち。え？きっと私たちは朝日が帰ったせいでとっても危険な目に遭わされるんだろうな。そして囚われの身となって、あんなことやこんなことやそんなこと。先がかわいそうっち。朝日がへたれなせいでお先真っ暗っち。ピン君、私たちは先に進もう。朝日は来てくれないけど、二人で頑張ってこうね。おいらはずっとサキのそばにいるっち。あー、くそ、わかった。手伝うよ、手伝えばいいんだろ。本当に？ね、本当についてきてくれるの？この状況で帰るだなんてさすがに言えないって。ありがとう、アサヒ。ちょっとだけ見直したっち。ニートのくせに男前だっち。はあ、さらば俺の平和な一日よ。そしてごめんな、水木。それじゃさっさと行きましょう。妄想級の最欲を目指すのよ。いい予感がする。敵を3体発見っち。先手のチャンスっち。これ
楽勝やるだけ楽勝やればできるし。まだまだ。オイラは戦い敵を3体発見し、先手のチャンスっち。やるだろ、頭だ。いや、楽勝やるだろ。ちょっと、2体しか倒してないし。敵を発見し、逃げるな。敵は3体っち。先生でも油断大切っち。いや、楽勝やるだろ。エンジン楽勝。敵三体の口打ち。先生との戦いっち。まあ、楽勝やるだろ。ちょっと二体しか倒してない。扉を進むっち。気を。敵を発見地、逃げるな。敵を三体発見地、先手のチャンスっち。楽勝だ、頭だ。はっ、やるだ。あたし、どうしたっち。三体しか倒してないっち。敵を発見地、敵は二体っち。先制攻撃なら余裕っち。楽勝、やるだ。いい予感がするっち。近くにお宝がありそっち。敵がいる。敵を3体発見っち。先手のチャンスっち。楽勝やるだ。これでも終わったわ。いい予感がするっち。近くにお宝がありそっち。これでも敵は2体っち。先制攻撃なら余裕っち。楽勝やるだろ。敵がいるっち。オイラは戦い。敵は2体っち。先制攻撃なら余裕っち。楽勝やるだろ、頭だ。敵を発見地、逃げるなら今。敵は2体地、先制攻撃なら余裕。かかってこいよ。はっ、楽勝。これでもはっ、やるだろ。敵がいるっち。まだまだ。敵は2体地、勝敗は決してるっち。楽に行こう、先。二人とも大事っち。倒し方も美しい。扉を発見ち、ノックを忘れるなっち。セーブするっち。上書きに気をつけろっち。なんだこいつ、さっきまでの奴らと全然違うぞ。きっとこいつがこの妄想球の主、妄想衆よ。あ、妄想衆。説明は後だっち。朝日、油断しないで。さっきまでの妄想衆とはわけが違うわ。こいつを倒して妄想の侵食から現実を守るのよ。ああ、もうますます意味がわかんねえ。サキ、ピンク、後でちゃんと説明しろよ。敵は1対1。
余裕しゃくしゃくかかってこいよ。先まあ、任せとけって。さっき間違えたし、ぶっ飛べ。この攻撃は耐性の属性値。さあ楽勝。これで終わりなのか。ええ、なんとか片付いたみたいね。お疲れ様、いい動きしてたわよ。はあ、死ぬかと思った。ちょっと休憩、もう無理だから。休むのは外に出てからよ。妄想の侵食を破壊できたのか確認しないと。もう本気で意味わかんねえ。何がどうなってんのか説明してくれよ。つべこべ言わずにオイラたちについてくるっち。戻ってくれたわね。あれ、いつもの駅に戻ってる。気づいたかしら。そう、無事に妄想を壊せたってことよ。あれ、あ、このおっさん。俺はどうしてここにいるんだ。確かお昼を買いに出たはずで、そしたら駅前が俺の理想の秋葉原みたいになってて、思い出せない。どうにも記憶が曖昧だ。疲れているのかな。今日はもう家に帰ってゆっくり休もう。でもやっぱりなんかおかしいな。行っちゃった。とりあえずこれで一件落着ね。妄想の侵食から世界を守れたわ。いやいや、一件落着じゃないから。いい加減説明してくれって。今日起きたことを一から説明してくれ。俺にも分かるように。仕方ないわね。まあ朝日には知る権利があるわ。この現実で何が起きているのか、そして私たちが何と戦っているのか。耳をかっぽじってよく聞くっち。で、つまりどういうことだ。さっきから何も理解できてないんだけど。だからさっきから説明してる通りよ。現実を侵食する妄想を破壊しているの。変貌した液は妄想の侵食？妄想球の妄想種を倒せば妄想が消える？誰かの妄想が現実を侵食しているの。今回は音田さんの妄想が原因だったのよ。妄想が現実を侵食するって、それこそ妄想の話だろう。だけど実際にその目で見たでしょ。この秋葉原駅が妄想に侵食されていたのも。そして妄想級の妄想種を倒したことで侵食していた妄想がきれいに消えたのも。そうだけど。これはね、妄想の出来事なんかじゃないの。すべて現実で起きていることなのよ。だけど、もしそれが現実だとしたら、なんで通行人は駅の異変を気に留めなかったんだ。それこそが妄想の侵食よ。現実を侵食し、それを当たり前だと思わせてしまうの。その異変に気づくことができるのは、その妄想を生んだ本人と
そして私たちだけよ。なあ、お前ら一体何なんだ。侵食する妄想を認識して破壊する、選ばれた存在とでも言えばいいのかな。で、オイラはその使いマッチ。もしかして俺もその選ばれた存在に含まれてるのか。当たり前じゃない。だからこれからもよろしくね、アサヒ。断る。ちぃ、妄想の侵食とか意味わからないし、俺はただの選ばれたニートだし。それに意外と忙しいんだ。今日だって友達と飯を食いに。って、やば！何？どうしたの？忘れてた。水木との約束完全に忘れてた。あいつ怒ってるだろうな。昨日もすっぽかしかけたし、今日はさすがに。うわ、メール来てる。どれどれ。100万円が当選しました。今すぐクリッククリックって。あら、当選おめでとう。ただの迷惑メールじゃねえか。水木、相当怒ってんのかな。連絡もないなんて。無断遅刻は良くないわ。それに時間にルーズな男はモテないのよ。お前らのせいだろうが。あ、今度こそ水木だ。怒ってないといいな。え？どうかしたの？14時に中央通りのホスマップ本店の横で、寝坊しないように早めに寝るんだよって。あら、約束すっぽかしたのにまた誘ってくれるなんて素敵な友達じゃない。いや違うんだ、昨日と同じ文面のメールなんだ。何言ってるっち。あれ、今度は何？もうさっきから何度も驚かせないでよ。なあ、さっき、今日って日曜日だったよな。そうよ、今日は日曜日。ただそろそろ夜も遅いし、月曜日になってるかも。携帯で日付確認してみてくれ。え？別にいいけど。どういうこと？そんなの俺が聞きたいよ。なあ、教えてくれ。どうして終わったはずの日曜日が始まってるんだ。こうして私たちの日曜日は始まった。永遠に終わらない目まぐるしい日曜日が。いっぱい笑っていっぱい泣いた。楽しいこともあれば、辛いこともあった。本当に大変な日曜日だった。だけど、仕方なかったのよ。だって私は、選ばれた存在だったんだから。そう、私は選ばれた、特別な存在だったの。今でも、そう信じてる。だって、こんなに素敵な思い出を手に入れることができたんだから。